どんなまでは聞こえた。え、今までどんな人相手にしてきたのかなって。あ、今までどんな人相手にしてきたのかな。あ、基本的には初期の頃、ユナイト始めたばっかの時は小学生とか中学生。うん、うん、まあ精神年齢は似てるから、まあ割と馴染んでたけど。メウタリアンチャンスに出すなよ勝つ飯。メイミルク疲れちゃう。あ、そうなの。俺それ関係なくね、はい、何、メイミルク様っていう立場にいるのがきついのか、単純にタンポポフエリサキャラがきついのかっていう話。違う、配信疲れたからさ。あ、配信疲れたの。声かすれてるけどさ、本当に薬やってないよね。いや、もうマジでもう素。あ、素なの。うん。あ、そうなんだ。疲れた。酒飲んでるよね、多分今。飲んでないよ。飲んでない。うん。あ、そうなの。普段からない、そういう感じなの。うん。あ、そうなんだ、へえ。え、ちなみにさ、え、なに、なに、興味ないじゃん。あ、興味ないじゃんってどういうこと。そうなんだ、へえってさ、興味ないじゃん。いや、だってさ、いや乗っちゃったら負けだからさ、正直。で何、あのレスバだからさ、正直。え、ここで俺が隙を見せるともう負けなんだよ。だこう興味はないですっていう感じを出すと、みんなベラベラ喋ってくれんだよ。それで今までいろんな人の秘密をボロボロ聞いてきたからさ、なんかつついたらなんか出んじゃないかなみたいな、そのキャラになった原因とかさ、そういうのが掘り起こせんじゃないかなと思って。メウタリアンレスバは求めてないよ。怖い。吉沢リオメウさん声出てていいですね。うん。